はいどうも皆さんこんばんはレプチンです。今日はですねデッドバイデイライトのキラー側ピッグをね使っていきたいと思います。シュイで、今日はねピッグでまたホーキンス国立研究所でいろいろやってみようっていう企画の一つで、このピッグを使って奇襲決め込むという構成というか奇襲を仕掛けていきたいと思います。以前手鏡マイケルとか爆音ドクターとかいろいろやったんだけど、ここで奇襲ピックやったら強いんじゃねえかっていう。うわいっはい、今回はですねこのピックのウルトラレアドーンのアマンダの手紙というのを持ってきましたので、12メートル以内に生存者がいるとその生存者の位置が見えるというアドーンでございます。さあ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 、そっちは何もないぞ。オッケー、ボン、ボン。はい、12メートル以内の生存者のオーラを見ることができるんだけど、まあ、使用可能な逆トラバサミの数が減ったりとか、まあ、結構デメリットもあるんだけども、しゃがんでれば生存者の位置が探知できるので、まあ、このマップで相性いいんじゃないかなと。こうやってしゃがみながら探します。ここは回してませんね。多分上とかあっちゃないかな。生存者がねここに2人いたんでね。う全く気づいておりませんでしたね。なんかもう一人来たぞ。なんか一応殴っ OK、 殴るだけ殴っておきましょうかね。殴るだけ殴っておきましょう。はい、以前ねこのマップで手鏡マイケルとか、あと奇襲隠密奇襲レイスとかやったんですけど、まあ強かったんですよね。このマップはとにかく隠密が強いということで、まあ、他のキラーでも隠密やってみてほしいっていうコメントがかなり多かったので、今回はこのピッグで隠密奇襲仕掛けたいなと。そういますね。今度はゴーストフェイスもやろうかななんて思ってますけども、ナスコで見える見えるオッケー見える見える。いや強いわ。よいしょ。これ普通にピックじゃなくてもナスコつけたらこのマップ強いんじゃねえかってぐらい。はい、どこでしょう。はい、見えてる見えてる。よしよしよし、オッケー。がっつり見てますからね。はい、ポンポン。すごい、ナスコも強いね。相性がいいな、やっぱり。ナスコの範囲は28メートルなので、まあ、ピックはね、あ、いじってますね。あー、気づいたか。気づきましたね。気づきましたね。はいはいはい、ほい、オーケー。でナスコの範囲が28メートルなので、まあ、ピックはしゃがんでるとね信用範囲とかゼロになるんで、かなり接近できるんだよね。よいしょ。お、切断した。すごい幸せそうな顔してる。よいしょ。はい、蹴ります。ボン。他にも、蹴った発電機が白くなるアドオンとか持ってきて、あ、アドオンじゃない、パークとか持ってきてますんで。さあ、あ、いますね。見える見える。あ、回復した。これね、12メートルってね、結構ね、範囲がね、狭いんだよね。こっちかい、こっちかい。あっち多分気づいたね。うわ、惜しい。キャッチならず。惜しい。でね、この隠密動画撮ってる時あるある、無言になっちゃうっていう。はい、はい、オッケー。よーし。あまりの強さに生存者が軒並み切断していくという。
よいしょ。これやばいですね。これはハッチ逃げされちゃう可能性がありますよ。ただこれ生存者絶望的でしょ。これ発電機5台でも2人切断だよ。これ動画の尺が心配だ俺は。ここいじってんじゃない？いじってないですね。え、どこいじってんだろうこれ。あの白くなってる発電機は触ってないってことなんで、どこだろう。あとデビキンとミンちゃんかな。よし、これ蹴っときますね、探知用に。さあしゃがみます。ここであれ逃げれたのかなと思わせるんですよね、隠密奇襲の基本としては。あ、振り切れたなって思わせるのが強いんだよね。上いじってますね。並走してるの面白いな。あっち逃げたか。並走してるの面白いな。でこっち来てんじゃない。さあ逃げてますね、思いっきり逃げてますね。あそこ触った。はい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 、よく気づいたな。声が聞こえたんだろうか。 OK で上つけてましたね。しゃがんで見に行きましょうか。まあ実はミンちゃん追いかけてる時にね、ちょっとカチャカチャって落としたんだよね。さあとデビキンだね。さあどこにいるんだろう。つけてちょっと立ってるからもういないかな。どこだろう。12メートルって本当結構狭いからな。どこだろう。どこにいるんだろうこれ。まだハッチは開いてないから、ハッチを探し行ってるってことはないね。さあ切断しないでくれよ。どこだこれ。どこだどこだ。いねえな。あ、起こしたね。起こしましたね。で結構生存者ってキラーを警戒してるときって外周動くんで、よいしょ、外周ぐるーって回るんで、多分デビキンは一番端っこを通ってたんだと思う。でまたそこ戻るから絶対。せい、探知やるの分かってないな多分。アドオンで探知できてるって多分分かってないかもしれない。あんまもつけてくる人いないもんな言うてな。よいしょ、はい、オッケー、よーし。わ、切断した。おいおい、やばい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 、切断多すぎる。ちょっと待ってくれ。これやばいぞ。タイトルに強すぎて切断者続出とか書いておこうか、タイトル。よいしょ、よしよしよし、はい、どっこいしょ。ちょっと写真撮っとこう。はい、てな感じでいかがだったでしょうか。ちょっと強すぎたあまり生存者が軒並み切断、まあやらしい戦い方であるではあるから、ちょっとね生存者もイラッとしたのかもわかんないけどね。まあそれぐらい強いんですよねこの構成は。で、手鏡マイケルとか、あとね鐘の音が鳴らなくなるレイズとかやってみましたけど、その中でもピックは、あ、手鏡マイケルが一番強いかなと思いましたね。この構成も強いけどね、ピックとピックでこの構成で、このホーキンス国立研究所も強いんだけど、やっぱ探知できる範囲が12メートルっていうのがちょっとなーっ
うん、手鏡マイクルと比べるとちょっとなんかあんまり探知できないからだからちょっとねパークとかで補った方がいいですね。ナースコールとかね今回監視とかいろいろ持ってきたんですけども、まあ、そうやって補ってあげて、まあ、スムーズに探知できれば、まあ、サクサク枯れて強いんじゃないかなと思いました。はい、てな感じでいかがだったでしょうか。新マップホーキンス国立研究所で、まあ、ちょっといろいろやってみるの企画の第何弾だ ?4 弾ぐらいかでね、はい、じゃあ隠密奇襲ピックでした。次回またなんかゴーストフェイスでやってほしいとかいろいろ意見が来てますのでね、またそれ参考にちょっとやってみようかなと思います。はい、という感じで今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイビー。